リンゲールズというダイエット法です。それと美肌になって頭が良くなるって言ってました。年齢はいくつですか？50歳と8ヶ月ぐらいです。食べ放題に行ったりして辛かったこととか苦しいことを乗り越えてきました。